さて、今シャッター開けてますけど何するんですか？はい、あそこにあの見えないですね。山で見えないや。カラスとか鳥よけのために設置してる高型の箱の修理をします。なるほど、はい。風が強くて壊れちゃうとか？あ、そう、あの骨組みが折れちゃったんですよね。なのでありました。おお、ここで出してっちゃうか。なんか品薄だとか。あ、取り寄せでコメリであなんかコメリ知ってたら田舎もみたいな、うん、そんな動画を見た。まあでもすごいお世話になってますね。うん、はい、はい、じゃん。グラスファイバーの支柱ですね。これは専門の。あ、そう、パイプだか専用の。専用です。バラ売りしてくれてるのありがたいよね。羽根、グラスファイバー骨1本、いや1組。そうそうそう、丸々セットで売ってるんですけど、バラ売りの部品のバラ売りもしてる。どっちが安いんだろう。ありがたい。もちろん部品の方が、部品を修理して使う方が安いです、ね、じゃあ行きますか。行きましょう。最近はカラスもめっきりいない。全然来ないね。寒くなった。山に帰ったか。山に帰った。本当に飛来しなくなった。であれでしょ、春先に卵を産んで、うん、またうるさい、あの巣に近寄ったら襲ってくるんでしょ。そう、危ないですよね、春はね。何月なんだろう、4月とか5月。めっちゃ襲われるもん。私襲われたことないんですよ。何もしてないのに襲われる。やっぱりそう、大きい方が脅威なのかな。こいつですか？それです。着いた。あ、死んでますね。ねえ。あ、シンドバッド。痛々しい。なんか貫通してるみたい。まあ、でもよく頑張ってくれてるんですけど。なんか胴体を何かに貫かれて、いやいや、生贄として捧げられてる何か。よいしょ。これがね、あら、かっこいい。こうなってたのが折れちゃったんですね。あ、はい、ちょっと補修されてる跡。あ、そうで、ちょっと復活したんだけどやっぱりダメだと。本庄の風はそれを超えるね。今日は修理しますか。さて、お正月も近いということで、たこ揚げをする方もいるのではないでしょうか。ねえ、でもこれも楽しいですよ。よいしょ。まず古い折れた支柱を取ります。はい、なるほど。簡単ですね。簡単ね。新しい支柱を、確か先に、もうこれでいいんだよね。で、あとは端っこに通して通すだけ。そう、簡単。組み立てが簡単なのも嬉しいところ。確かだね。よいしょ。これで、あれ、間違えました。手順を真ん中を通さないといけない。まあ、先にね。そう、片方をどうします。あ、危ない、折るところでした。やだね、勝手にすぐ故障なんて。この子サブロー君だっけ。サブロー君かシロー君ですねどっちだっけな、多分サブロー、うん、ちなみに初代が太郎とジローです。どこまで行くんだ。ん、で、これが結構もう湾曲させるんだよ。すげえ曲がってる。そう、でも大丈夫。ボキッてね、気をつけて。あの、そうだね、ボキッて言ってパンってね、ヨヨヨンって、そう。はい、よいしょ。今日でも無風なので飛ぶか分かんないけど。あれ、何これ。お、これ切っちゃうか。立ってるうちにどんどん、やっぱり強風がすごすぎて。いや、ここら辺の風は本当強いよ。すごいよね。はい、家の中にいてもうるさいもんもういろんなものが倒れちゃう。巻きます。
ここか、ここだ。はい。本当にカラスいなくなった。あ、でも散歩に最初のうちは警戒してこなかった。でもやっぱりあのここだけしか飛べないって分かっちゃうと来るよね。バレた。そう、バレてますね。あいつ全然追っかけてこねえ。そうそうそう。まんま、よいしょ。あと何周すればいいんでしょうか。カイトが飛ぶ様子を再現してます。もういいかな。いやでもやっぱり絡まってるよ。最初ぐらいはもう絡まってない状態で置いておいてあげる。そう、うん、絡まってない方が絶対飛ぶもん。サブローは指導がよいしょ、大空を高く舞いますよ。風さえあれば舞うと思います。先が見えないよ。本日は長く回しております。いいよ。あでもなんか回すの慣れてきた。あでもあとちょっと、何のスピードアップ、あとちょっと。あこれでいいんじゃない。うんうん、はい、ようやく完成。はい、サブドクでした。はあ、風があれば飛んでくれますね。ね。よいしょ。飛ばす。はい。ゴー。うちわで仰ぎたい。